ネイルかわいい。あ、ネイルかわいい。そう、ちょっとね、そう、赤にしようと思ったの。クリスマスが近いから赤にしようって思ってたんですけど、謎にピンクになりました。でも可愛いからいいかっていうね、感じで。あ、そう。で、カップリングの話ですよ。カップリングは、ハローニューピンクっていうタイトルなんですけど、ユイニシオさんっていう同じレーベルのシンガーソングライターの女の子が作詞作曲をしてくださって、そう、もう現役で活躍している方なんですけど、ユイニシオさんはね、私の、そうね、結構年齢が近いんですよ。そう。で、年齢が近くて、そんな年齢の近い彼女が私のことを考えて書いてくれたっていうね、ことで、とっても嬉しい感じになってます。歌詞も、私、その、ご一緒するってなって、ユイニシオさんの曲をね、たくさん聴かせてもらったんですけど、聞いたことありますか？ユイニシオさんの楽曲。どうかな？そう。で、めちゃめちゃ良くて、なんか私と同い年とか、私より年下の方が書くような、こう、いい意味で書く歌詞には思えないぐらい大人っぽかったり、その歌詞のワードのチョイスがすごく文学的で、すごいね、良いんですよ。いい曲なの。ここで聞かせられないかな？聞かせたら、出したらダメかな。出したらダメか。そう、聞いてほしい、ユイニシオさんの。私が好きなのは、キロっていう曲と、マスカラっていう曲なんですけど、それをね、みんなにも聞いてほしいんですよ。マスカラの、マスカラっていう方の曲の歌詞が、始まりの歌詞がすごくて、なんだっけ。ウォーターブルーのマスカラでよかった。泣いても泣いてもシミにはならない夏の黒点っていう。形状記憶のワイシャツでよかった。抱いても抱いてもシワにはならない音がめはなしって歌歌詞なんですけど、そこがもうすっごい良くて大好きな歌詞なんです。ゆいさん見てるかな？見てないかな？どうかな？すごいいい曲なので、ぜひ聴いてみてください。そして私のカップリング曲の「ハローニューピンク」も楽しみにしていてください。もうそれのね、曲の、あそこも好き。君の19歳が欲しい、君の19歳が欲しかったっていうとこがあるんですけど、もう19歳の君が欲しいって、そんなワード出てくるっていう、ちょっと切なさもありながら。
歌詞がすごく素敵で、私もそんな歌詞を、文学的な歌詞を書けるアーティストになりたいなと思いました。